皆さんこんにちは、くまパンチです。今回の動画は9月17日職業バランス調整後のサイスガード PVP スキル解説となっております。10月上旬現在までの初期からの調整はこのようになっています。今回はアルバ1まで上がった経験をもとに作りました。お役に立つ情報が一つでもありましたら幸いです。まずはスキルセットになります。今回も2種類解説していくのですが、現状上位勢を見ても右の8つのスキルは固定だと思います。残り2枠をサイスハリケーン、ワーリングリープ、太古の小玉から好みで入れる感じでしょうか。1つ目はサイスハリケーン、ワーリングリープ採用型。牽制もできて追っかけもできるバランス型となっています。ランブ、ワルツ、ワーリングリープ、サイスハリケーンのスキルレベルは個人の使用頻度によると思います。バランス調整後大きく違うのは第一覚醒のスキルレベルでしょうか。2つ目はサイスハリケーン、太古の小玉採用型。スキルレベルは高頻度、高火力のものを M 取得。プロジェクション、ワルツ、小玉、ソウルリンク、フォトンブラスト、クロスアーク、第二覚醒などですね。第一覚醒は使用頻度が低いため低レベルにして、その分をよく使う他のスキルレベルに振ることができました。ここからは通常攻撃、スキル解説になります。まずは通常攻撃になります。サイスの通常攻撃は2回つながり、空中もとても優秀です。相手が浮いているとき、通常 4×2、通常最後までがつながります。通常2回、スキル、通常2回でループします。プロテクト補正まで楽々持っていくことができます。コンボ中に通常1を挟むことで火力を伸ばせます。通常2回、通常1、スキルでループします。ここからはスキルを見ていきます。まずはプロジェクションから。差し込み、コンボ回収、アーマー中でのいなしなど、サイスの要スキルとなっています。先当てだと通常攻撃で拾えないので、ケアが必要となってきます。続いてはワルツについてです。敵の引き寄せとコンボパーツとして優秀です。派生スキルは取らないのがおすすめ。取ると短時間で2回ワルツを打てるんですが、2回目もゲージがタダではなくがっつり持っていかれます。2回目を取るとプロジェクション先当てからの引き寄せがしにくいところがあります。派生を取らない1回ワルツでは確実に引き寄せますが、派生ワルツでは2回しないとなかなか安定しません。続いてはランブについてです。マーカーダメはもちろん重要なアーマー中、アーマーブレイク中技となっています。カウンター投げが決まった時のリターンがとても大きいです。空中での対空もかなり優秀で、受け身投げや飛んでいる敵にも効果が抜群です。空中使用時は地面に降りてからコンボ推奨となっております。続いてはソウルリンク。空中サイスハリケーンの距離弱体により仕掛け技としての価値が上がり、ここからプロジェクションもしくはフォトンブラストにつなげることがとても重要になりました。派生スキルは取得推奨。取らない人も見かけますが、取得理由を見ていきたいと思います。派生スキルを取得していないときは満月マーカーが1つ、そして自身の HP 回復もありません。派生を取るとマーカーが2つついて HP も回復します。そのため取得推奨となっております。
次はクロスアークについてです。判定広めのメインウェポンとなっています。全4ヒットですが、ほぼ壁から真ん中まで届きます。距離がとても長いですね。後ろにも判定があるのがとてもいい点ですね。方向の調整が上手い人のは避けにくい印象があります。一応プロジェクションにつなげれますが、大体はアーマーか回避されるので牽制技で使用します。ワーリングリープについてです。通常弱体によりコンボに組み込むことも増えました。火力を出せますが、地上ヒットだと最後にダッシュ抜けされるので注意が必要となっています。空中ヒットだと確実にコンボにつなげることができます。次はフォトンブラストについてです。サイスの高火力スキルとなっています。ソウルリンクよりも距離が短めとなっています。読み合いがハイレベルになった現環境では、仕掛け技で使うのはとても厳しい印象があります。そのためコンボパーツに組み込むか、敵をいなして上から落とすのに使いましょう。派生取得の有無についてです。取らないときは満月マーカーが1つで回復もしません。ソウルリンクと同じですね。取るとマーカーが2つついて回復もします。注意点は波動に当たらないと回復しない点ですね。ソウルリンクと違って空中だと回復せずに、弾を落とした近くにいないと回復効果を受けれません。ちなみに空中ではヒット判定がないので注意が必要です。対空では使用できません。続いては小玉についてです。攻撃技は当たればかなりの火力を出すことができます。他には相手の行動範囲を狭めたりするのにも使えます。回復は 1.5 割ほど回復するので非常に優秀となっています。コンボにも組み込むことができたので後ほど紹介したいと思います。サイスハリケーンについてです。空中での距離減衰がかなり痛手となりました。サイスの仕掛け技が1つ減りました。しかしながら派生スキルを取ることにより範囲拡大と満月マーカー2つ付与なので優秀なことに変わりはありません。コンボにも置き技にも使えます。覚醒についてです。第一覚醒は踏ん張り威嚇となっております。基本的には相手の突っ込みのカウンターとして使います。決まるとコンボにもつなげることができます。第二覚醒は首狩りとなっております。このゲームは人間の反射神経を超えた技が多いのですが、これがその一つとなっています。座って推奨となっています。一発逆転を狙えます。対空も優秀で飛んでいる敵にも当たります。ここからはコンボについてです。基本的には通常攻撃は他キャラ同様にスキルからつなげます。プロジェクションからはゲージが多めにあるときはワルツを選択。コンボを伸ばしていきます。その後の技のつなぎは余裕があればワーリングリープ、もしくはランブ、サイスハリケーンなどでコンボを伸ばしていきます。コンボ途中に通常1を挟む癖をつけたいところですね。実戦だと結構忘れがちになってしまいます。頭で考えるよりも体と癖で覚えた方がいいかもしれません。ちょっとね、自分もまだね、ちょっとなかなかできていないところがあるので、覚えれるようにしたいなと思っているところです。コンボの最後にはプロテクト貫通で大ダメージを入れたいので、フィニッシュはなるべくフォトンブラストを使用したいところです。
クロスアークでも大幅に貫通ダメージを与えられますが、フォトンブラストは相手の起き上がりが遅いのが利点となっています。プロジェクション、通常攻撃2回、通常攻撃1、ワルツ、通常2回、フォトンブラストなどですね。小玉回復コンボについてです。かなり手元が忙しくなりますが、小玉回復をコンボに組み込むことができました。プロジェクション、通常2回、小玉回復モードからワルツで拾って通常2回などですね。こちらは HP を回復して相手は減るため、決まれば大幅に HP に差をつけることができます。しかし大事なのは相手 HP を補正まで入れる前提ですよね。攻撃スキルを打った方が強い場面も多いです。プロジェクション、通常2回、小玉回復モード、マーカー攻撃、スキル、通常2回、マーカー攻撃などですね。続いてはマーカーコンボになります。現環境ではマーカーコンボを使いこなすことがとても重要になりました。立ち状態でマーカーが溜まっているときは、通常攻撃でエネルギーを消費して強制的に発動してしまいます。しかしダッシュマーカー攻撃でエネを温存すると火力を伸ばすことができます。エネルギーがミリの時、とても大事な技術になってきます。違いになります。普通に打つとプロジェクション、マーカー強制発動、通常攻撃2回で打ち止めになってしまいます。成功するとプロジェクション、ダッシュマーカー攻撃でエネを温存、通常2回、通常1、サイスハリケーン、通常2回、通常1、ダッシュマーカー攻撃、通常2回。恐ろしくコンボと火力が伸びたのが分かります。左上のエネを温存できているところに注目です。最後はサイスの楽しい空中コンボを流して終わりにしたいと思います。実戦で間違えて空中攻撃をしてしまうことがあるんですけど、意外にもうスキルを適当に打つだけでもつながってしまうので、やっぱりね、サイスのね、空中での通常攻撃もかなり優秀だと思いました。他には最後にはなんか鎌でかっこいいフィニッシュをするのでとてもいいですよね。はい、いかがだったでしょうか。今回の解説は以上となります。次回は新職業のスペクターかミラージュの解説動画を出せたらと思っております。11月には新たなパペッティア色のグレイシエッタが来るので、とても楽しみなところです。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価、いつも励みになっております。また次回の動画でお会いしましょう。さようなら。